ますラストよろしくお願いします。We'll be right back.
全然盛り上がらないじゃない。だから今日ちょっと振り返っていこうかなと思うんですよ。おい、ちょっと1バンド目、2バンド目、3バンド目ちょっと、じゃあ涙腺の準備だけしていい？涙腺、あ、俺もなんか額から涙腺が涙腺が、涙腺から額がちょっとだけ断っておこう、はい、一番最後でしんみりして、しかも今日は大事な審査っていうことで、そうだよ、なんだけども、俺らは俺らのやり方で最後締めたいと思います。そうなんだ、これが俺らなんだ、これが俺らなんだ、ポップキャンパスなんだ、どうぞどうぞ、これがポップキャンパス、最後に目つけて帰ってくれ、レレレレレレヤーッ。じゃあ振り返っていきましょう。今日一番最初にね、ウーパールーパーさん出ましたね。あ、そっちの振り返り、あれバンドの振り返りじゃなくて、いや僕たちもいつ始めたっけね、バンド。あ、いいよ、じゃあウーパールーパーさんのそうだよ、そうだよ、もう俺たちの話したってね、うん、こんなんもう願い下げなんだよ、もう帰れ帰れって。俺が逆だったらどうでもいいと思う。まあウーパールーパーさん、じゃあ今日一番最初ね、やっていただいて、いやすごい可愛かったですね。ドラムの方が男性で、一人だけ、まあ、ハーレム状態だったんですね、ウーパールーパーさん。あ、そうだ、羨ましいわけですよ、すごい。僕たちも、僕も女の子に囲まれたらなと思いながら。男まみれ、男まみれだな、ほんと。おいおい、女枠、ウーパールーパーです。あれ、可愛かったね。せーの、ウーパールーパーです。いやそうね、そんなバンドさんもいてね、僕はとても癒されたわけですよ。最後にいいバンドさんに会えたなと。本当後ろでずっと可愛い可愛いって言ってた。そう、ずっと見てね。可愛いじゃんか、だって。可愛いよ。まあ、このままじゃウーパールーパーさんだけの話になっちゃうから、ダメだから。ね、2バンド目さん、合わせ顔さんね。いや、合わせ顔さん。いや、3ピースなのにね。僕、3ピースすごい大好きなんですよ。
もう次バンドやるんだったらスリーピースにしてやるってくらいスリーピースが大好きなんですけど、もしかしたら裏切りに違う、そういうこと。そんな気もするわけで、いやいやもうね、僕もスリーピース大好きなんでね、いやもう後ろで見させていただきました。とても世界観のあるね、かっこいいかっこいい世界が巡り巡っていいバンドさんでした。いや適当じゃないよ。で、次3バンド目、ナーズ&ジョックスさん。いやナーズ&ジョックスさんね、僕たちすごい仲のいい仲で、いやまあ僕が基本的に楽屋で腹筋触るだけの仲なんですけど、いやすっごいいい腹筋です。本当皆さんぜひぜひ物販の方で腹筋触っていったらいいんじゃないでしょうか。いやね、振り返るととってもあったかいライブだったね今日は。本当にね、本当にね、僕たちもこんなライブで本当いさせていただいて嬉しいなと思っております。今日はね本当にあったかいあったかいライブにして帰ろうかなと思っておりますので、皆様どうか温かい目で僕たちを見守っていてください。よろしくお願いします。ポップキャンパス、こんなしんみりした感じなので次はバラードに走ってみようかなと思います。では聞いてください。夕焼けストーリー。
いやポップキャンパス次の曲でラストになるんですけど、いやいや皆さんハプニングばっかりごめんね本当にもういやこんな感じになる予定でした、もう予定でした、もう知ってました、本当によくよく分かってました、やっぱ自分の言葉でよく分かってますよ、絶対こういう大事な日には失敗するんだなと、いやいやこれもね一つの今日のライブで励みになりましたね、いやー励みになっちゃいましたね、これから直していこうね、これから直していこうね僕たちね、ま、そう最後最後だよ最後だ、いやー最後だから皆さん、いやこんなんでごめんなさい、最後でもこんなポップキャンパスです、ごめんなさい、そして最後の曲どうかどうか温かい目で見ていってください、よろしくお願いします、じゃあもう最後だからもう柵の向こうにも行っちゃう、ほんとつうかナーツ&ジョークス
さっき前に来るって言ったよなお前ら。ナズナズとチップス、おいおいおい、裏切りの前やるって言っただろこれ。おいやるって言っただろ。お前やってやってやつやっといたら一応じゃあもう置いちゃってやつなんだ。よっしゃ、よしゃ、もう最後の曲いきます。ポップキャンパスでした。ありがとうございました。ラスト。アゴール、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 ア
いや僕たちまさかアンコールもらえるなんて思ってなかったんですけど、まあ思ってない通りやっぱ曲も準備してないんですけど、いややりますじゃあやりますか皆さん、もう一度アンコールお願いします。アンコールあのお時間の方はちょっと大丈夫ですか。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあもう一度気を取り直して。あそういう感じだったの。いやいやもうやろうか。もうなんかあんま長いとスタッフの方々がねジェスチャーしちゃうんで。曲どうする。曲どうするよ。なんか聞きたい曲ありますか。何色で何でもいい。何でもいい。いや俺らのこと知らないな。さては俺らのこと知らないな。全部聞かせて。最初から全部。最初から。朝までで朝。わかる。2倍速でやって2倍速で。ちょっとじゃああれやる？あの僕たち一番最初ポップキャンパスを。ちょっと待って。それまで。あそれやろう。全部。それはまずいね。大丈夫。事情でよろしくね。バラードやりますか。バラード最後それもよろしくない。ないよもう。あ1個あるか。1曲だけあります。僕が多分一番最近作った曲なんですけど、今日ちょっと載せなかったのでそれを最後に皆さんにお届けして今日は終わろうかなと思っております。それでよろしいでしょうか。ありがとうございます。正直なところまさかアンコールしまえると思ってなくて、なんかもう今日はバッてやってバッてシーンってなってレッスンみたいな感じがあったから。ありがとうございます。早かった。結構ガチでテンパってるんで。準備してないで。ちょっと少々お待ちください。何も見てないって言ってんで。じゃあ最後は、声でかいな。最後 D で終わればいいね。リーダー頑張れ。リーダー最後D で終わればいいんだよ。では皆さん、秘密会議してまいりました。僕たちちょっとこれでね本当にラストなんで、もう皆さん、ポップキャンパス目に焼き付けれるのは今日だけです。どうか楽しんでってください。ポップキャンパス最後です。ありがとうございました。では聞いてください。転校生なんねえじゃん。ちょっと時間ないから Thank you.
Yeah.